平成23年式トヨタハイエースハイメディック救急車の赤色灯サイレンアンプの作動確認を行います。平成23年式トヨタハイエースハイメディック救急車が入庫してまいりました。車両型式は CBF-TRH226S です。こちらの車両は7人乗りのフルタイム 4WD、 走行距離は約21万7000キロです。防振ベッドやメインストレッチャーもついております。まずは外装をご覧ください。続いて内装、運転席助手席側を撮影していきます。エンジンをかけていきます。現在の走行距離は21万6320キロです。ナビはトヨタ純正ナビが装備されております。こちらはバックカメラ兼用になります。そしてアンプも装備しております。各種作動につきましては作動確認動画をご覧ください。パドライト製のマイクもついております。この後室内後ろ側も撮影していきます。
続いて室内後ろ側を撮影していきます。こちらの車両には防振ベッドとメインストレッチャーも付属します。防振ベッドは簡単にスライドが可能です。